ゼロ二世代小町の嫁です。すぐできてヘルシーなキムチスープの作り方を紹介します。まずしめじの石突きを取り除いて裂いておきます。次にえのきを2等分に切ります。切れたらニラを食べやすい大きさに切ります。そしたら鍋に水 400cc、 鶏ガラ小さじ2、コチュジャン小さじ1、しめじ、えのき、もやし、キムチを入れます。沸騰してきたら豆腐、ニラを入れて軽く混ぜます。仕上げにごま油を一周入れて完成です。超簡単でダイエットにもおすすめです。ぜひ作ってみてね。ゼロ二世代小持ちの嫁です。今日はご飯が進むみぞれ煮の作り方を紹介します。まず大根の皮を剥き、すっていきます。すれたらナスを食べやすい大きさに切っていきます。切れたら鶏肉も食べやすい大きさに切ります。鶏肉に塩コショウ、片栗粉をまぶし、フライパンで焼いていきます。油を軽く引き、鶏肉の皮面から入れて焼いていきます。両面焼けたらナスを入れます。ナスがしんなりしてきたら大根、酒大さじ2、みりん大さじ2、醤油大さじ2、砂糖小さじ1、本だし小さじ2分の1入れます。ひと煮立ちさせて完成です。すぐできて美味しいのでぜひ作ってみてね。ゼロ二世代小持ちの嫁です。夏におすすめさっぱり美味しい豆乳担々そうめんの作り方を紹介します。まずフライパンにごま油をひいて、ひき肉 80g を炒めます。色が変わったら豆板醤小さじ1、にんにく小さじ1、生姜小さじ1、酒大さじ1、醤油大さじ1を入れて混ぜます。次にそうめんを規定の時間茹でます。茹で上がったら締めておきます。そしたらスープを作ります。器に味噌小さじ2、鶏ガラ小さじ1、白ごまペースト大さじ1、豆板醤小さじ1、お湯 50cc を入れてよく混ぜて溶かします。白ごまペーストがない方はすりごまでも大丈夫です。溶けたら豆乳 200cc を入れて混ぜたらスープの完成です。そしたら盛り付けをします。そうめん、肉味噌、ネギを乗っけて完成です。めんつゆに飽きた方はぜひ作ってみてね。ゼロ二世代小持ちの嫁です。2分でできる韓国のり卵ご飯の作り方を紹介します。まず器にご飯を盛ります。そしたら焼肉のタレをご飯にかけます。かけたら韓国のりをまんべんなくかけます。次にネギを乗せてお好みで一味をかけます。真ん中にくぼみを作って卵黄を乗せたら完成です。すぐできて美味しすぎるのでぜひ作ってみてね。